さんはこんばんちは、レジポパスです。今日は RG1 ステップワゴンさん、ステップワゴンさんのステップワゴンで、ね、バッテリー交換の方法を社長にやっていってもらいたいと思います。お願いします。まずボンネット開ける位置からですね。はーい、ほっ、まずボンネット下側で、 OBD2 はこの供給するところはこのサイドブレーキのペダルの上、はい、使うのはブルーポイント製のこのシガーのやつね。はい、え、必ずシガーから差してください、うん、はい、はい、これで OK です。で、ボンネット開ける位置ですね。このマークの運転席側よりここにございます。立てる棒は助手席側、はい、でも事前にちょっと潤滑油塗ってるから、はい、こちらうんマイナスからそう端子外して、はい、まあ、バッテリーについてるやつとか、はい、こういうやつもあった方が、そうですね、キャップ、うん、ただ供給入れてから必ず抜いてもらって、うん、こっちをちょっとよけめにしてもらって、はい、でこっちよけとくとか、はい、保護するとかね、はい、でキャップ、うん、ダブル保護です。この工具が金具のやつはそうしとった方がいいね、はい、うん、これで当たって大丈夫やからね、うん、それでも多分すぐやったらショートするかもからな、ちょっとあの記憶の部分があるから、はい、必ず取ってもちょっと、うん、時間置いてから取った方がいいね、うん、おお。全部遠ミリですね、うん、もキャップ、うん、はい、ちょっとあれやな、うんうん、カバーが、はい、あれやった、ちょっと分厚めにちょっとあれやな、はい、ディスプレイ取っていくんだけど、はい、これは読みやすいわ、うんうん、で、こっち、こっちもう一応かろうじて出てるわ、そうそう、あ、ほんまやね、こっちからかな、はい、こんな感じで、まあほんまかろうじやけど、ついております。はい、これはまあ目視できるから、で、この長いやつ、はい、この長いやつね、うん、ヒートソケット、はい、均等に、あの、つけるときのこと考えて均等にしといた方がいいはい、あ、今抜けた、片側外したらこっちも、こっちとこっちと逆やな、こう、はい、こうや、はい、で、こういう感じ、はい、外れました。で、このホンダの場合はこのカバーがあるから、はい、カバーが取れるやつと、うん、先に一緒に上げなあかんやつとかあるから、はい、カバーは絶対忘れるから、まあ注意点やな、カバー、はい、付け忘れ注意で抜けます。こういう、うん、ほら膨れてるやん、こう見れるか、ちょっと膨れてるやん、膨れてますね、真ん中ね、うん、まあだいたいトラックとかだと膨れるけど、はい、これ膨れとったらもうあかん、はい、新しい方を、うん、端子の向き注意してもらって、うん、でこのカバーが外れるやつもあるから、カバーがしっかり入ってるかな、はい、交換した日付を書いてください。あとはもう逆再生やね、
ちょっとこっちが、うん、あ、こっちがちょっと注意やな、はい、このカバーがあるから、カバーの、この切り替えてるところの向こう側にする、うん、こんな感じです、うん、こっちから先つけたわよ、はい、としたら、うん、これが内側から、あ、うん、ちょっとあの長さ的に斜めになる、あ、まあ、これはまあ、前に変えたとかしてる場合に、はい、ね、変わりはある、うん、変わりがある、うん、こっちは、うん、内内かもからね、はい、多分まあこの今引っ張られとったから、うん、で、まあ、やっぱり案の定カバーね思っとって今案の定な、うん、こういうことがあるこれはあれやで、うん、あの、あれくれたやで、アンチ忘れてんのって、うんうん、これはほんまに忘れたからな、今忘れてんのって、でも、アンチくるかな、あの、いつものやつってほら、故障原因が分かって、はいはいはい、故障、うん、原因が分からへんようなふりしてるけど、うん、このカバーは実際忘れとったで、ね、うん、これは言うてくれたすいませんでした、言うしかないな、ちょっとあの容量の大きいバッテリーやから、はい、キチキチになりますけどね、うん、でもまあまあ入ってるからいいんじゃない、こいつは閉まれへん、うん、ベロベロなんで、うん、これ量、水の量、はい、これ見えへんこうやってね、見えないときは見えるところに必ず書いてください、はい、こんなんでも大丈夫ですよ、よいしょ、これ、うん、端子ね、プラスの端子、ここに集合してるから、うん、カバー付け終わったら均等に止めていってください、うん、食防止、泣き止めじゃない、うん、普通のグリス、もう普通のグリスや、はい、シリコンやったらちょっと電気通せんとかあるから、うん、普通のグリスはい、よいしょ、ここで初めて、うん、で腐食しとったらちょっとワイヤーブラシで、はい、こすってもらったね、はい、はい、こんな感じでターミナルの走行までつけてください、何やったら、なんかの車で浮いとったやつだったな、あったあったあった、結構多いで、でも、うん、ね、回らないか確認してください、うんうん、結構回るからね、はい、まあこれは端子が綺麗から、うん、まあびしょびしょにつけることないわ、はい、軽く手で付着するぐらいでね、はい、覚えとったらまたアンチ取れてたかな今はい、でマイナス、うん、ここでバチとかいう人は、はい、あの向こう供給電源があの供給されてないとか、
うん、ちゃんと刺さってない状態ですね。で最後にやっぱり確認、うんうん、はい、ちょっと見えてるから、うん、軽くね、はい、OK、うん、はい、で全部確認終わったら、うん、中のとりあえず、うん、取り付け終わったらすぐにね、はい、すぐにこっちからOBD2、うん、はい、車体側から抜いてください。よいしょ、で、はい、まあ、すかさずエンジンをかけて戻して、で、機能が、はい、なんか初期化になってないかをまあ確認して、はい、いけてますね、うん、まあ簡単な点検、まあ簡単な点検、はい、ちょっとここオルタメーターのね、圧力がちょっと、はい、狭いから、はい、14.1415、はい、だからさっきステッパゴン、うん、RG にオルタの点検やってるけど、はい、初めは 13.14 ぐらいで、うん、あれはバッテリーからで満充電状態だけど、はい、ちょっと経ったらもう 12.9 とかもうすぐ下がっていってましたね。うん、変わりないですね、うん、で、まあ後でちゃんと点検するけど、ライトつけたりエアコンつけたり、はい、電気類を僕はかけて、はい、で、ここも調べないけど、今動画ではちょっと無理やから、はい、後で、はい、ここでやったらやっぱりアンペアはちょっと正確じゃないから、はい、うん、やりたいと思います。時間がかかるから、はい、はい、今日はこんな感じでステップワゴンさんのバッテリーの交換方法を社長とやっていきました。まあ、ついでに確認方法もね、まあ、簡単な、はい、1も2も一緒やと思う。1も2も、まあ、2も4個もな、まあ、バッテリーの大きさがちゃうかも分からへんけど、うん、まあ基本的な交換方法は一緒ということで、うん、はい、よかったら皆さんも作業の参考にしてください。お願いします。ではいいねとチャンネル登録お願いします。他の動画も見てね。バイバーイ。